啊？行方不明だったネド王子が戻られて、メロア将軍もさぞお喜びだろう。おまけに各社であったとなれば、ああ、まさに希望そのものだ。白龍、そして白龍に仕える我々も祝福していると伝えてくれ。しかし、こうなってくると気になるのは、悪しき龍の思惑。お前たちをアッカーシランに放り出したのは、ネド王子をオークどもから救い出すためか。いやいや、そんなことはなかろう。隊長、王子の登場で解放軍は勢いづくはずだ。悪しき龍との戦いも新たな局面を迎えるだろう。お前たちは状況の中心と最先端を行き来して、出来事の内に外に目を凝らし、耳をそば立てるのだ。いいな、さあ行きなさい。まずは周辺状況の確認を。さあ行きましょうか。マスター、この辺りを少し探索してみません？マスター。ネド王子、よくぞご無事で。イエルハルド殿、久しいですね。はっ。辺境暮らしとはいえ、長き無沙汰をお許しください。気にしないでください。あなたの忠心、城にも届いていました。積もる話もあるだろうが、どうだイエルハルド、こうして王子も戻られた、一緒に戦ってくれるな？申し上げにくいのですが、王子はすでに各社でいらっしゃいますか？王子は立派な各社だ。正当なる王家の跡取りにして竜の器では、王家の秘跡を見せていただきたい。疑うのか？王子をお慕いする心情があるからこそ、民にも証を示す必要があるのです。我らにない力を持つからこそ、民は王子を慕い、命さえも捧げます。わかりました。何をしましょうか？癒しの泉を復活させていただきたい。それはどうやれば？ああ、それも僕が考えるわけか。ああ。この場所、何かありそうですね。何かが隠されている。
を発見。油断なきよう。さあ始めるわよ。さあやりましょう。やらせないわよ。何かあるんじゃないかしら。この後に気合い入れていきましょう。始めるわよ。この場所は何かありそうですね。あるとは。杉山の周辺の感じで何かあるんじゃないでしょう。この辺りね、この辺りジョブ修練敵がいるみたい。そこに修練敵がいるわ。気合い入れていきましょう。各社様、付近にジョブ修練敵がいるようです。マスター、道具とか依頼の確認はいいの？こんなところにお客様とは珍しい。 いえ、噂はこの地まで届いております。私はここのエリアマスター、ナヤジーク。ご存知かもしれませんが、このエリアには王家代々と継がれてきた山城、展望城と呼ばれる要衝がございます。しかし今やその城は魔軍の手に落ち、王とメガドへの侵攻はおろか、ここより北に進むことすら危険な状態です。ただ耐えるしかない無意な日々でしたが、もしネド様のお役に立てるのならば、それが私たちの喜びになるでしょう。癒しの泉ですね。ここを出て南西の崖へ向かってください。水路の入り口にはすぐにお気づきになられるかと。その水路の最深部に癒しの泉はあります。魔物の巣窟になっているはずですから、どうぞお気をつけください。各社様、近くに何かありそうです。ご確認を。主、速やかに周辺の探索を。この辺りを少し探索してみません、マスター。ねえ、この辺りにジョブ修練敵がいるみたい。各社様、付近にジョブ修練敵がいる。そこに修練敵がいるじゃん。邪気を始めろ。戦闘態勢へ行こう。もっと満足させてください。はい、敵よ。油断は禁物です。戦闘態勢。はい、敵よ。油断は禁物です。敵排除を開始する。気合入れていきましょう。始めるわよ。
雷。周辺にジョブ修練的の気配です。各社様、付近にジョブ修練的がいるようです。ねえ、この辺りジョブ修練的がいるみたい。気合い入れましょう。満足させてちょうだい。ここですか。どうすればいいですか。王家の秘跡なんか知るかよ。もしかして竜力を使うなら、まずお腹の底に意識を集中して、竜力が全身を巡る様子を想像する。こんな感じですよね、隊長。隊長、ありがとうございます。やってみます。重ね重ねの無礼、どうかお許しください。王子、親愛なるネドワッカー様、あなたに私の忠心を捧げます。もちろん私だけではありません。この地で希望を失い凍えていた民たちの総意でもあります。ありがとう、イエルハルド。あなたたちの忠義に値するものであるように僕も精進します。よ、
拠点に到着です。仕入れるべき道具、情報はありますか？主、速やかに周辺の探索を進める。この後来ていただけましたね。さて、状況が改まったところで皆様にお願いがあります。面倒に巻き込もってんじゃねえよな。我々はあの悪しき竜は火竜様の血肉と竜力で生み出されたと考えています。もしそうでなければ王子が受け継ぐべき竜の力はなく、時代の竜を失ったこの大陸は滅ぶでしょう。王子が受け継ぐべき竜の力の存在はどうやって確認をするんです？残念ながら私どもには、あなたたちなら何かご存知ではないかと。見極めは僕がやります。王子、危険だ。見極めるためには竜に近づかねばならん。それでも僕の役目です。さすが王子だね。応援するからね。とはいえ、ネド王子を失えば我々は終わりです。どうか王子のことくれぐれもお頼みしたい。イエルハルド、心配が過ぎますよ。マスター、任務終了。始めるわよ。油断は禁物です。敵排除開始する。
しんでもらわないと。でも王子のいいところでしょ。さあ隊長。気合い入れていきましょう。戦闘態勢へ行こう。各社隊ネド王子と解放軍もね。私の出番はなしだね。遅いわ。して各地の状況は。敵の動きが活発になっているの。ロスギルの村、ベルタのアジトあたりも危ない。何か対策を考えないと。僕が赴くことで状況が変わるなら行かせてください。皆の苦労の時に砦でじっとしているわけにはいきません。王子。いやはや、王位を継承するということはこういうことなんですね。もうますます応援しちゃう。おう、私のマスター。行きましょうか、マスター。キロの確保を怠らぬように。何かあるんじゃないかしら、この辺り。さあ、始めるわよ。さあ、やりましょう。
させてちょうだい。各社様、近くに何かありそうです。捕獲人を。何か隠されてる。ああ。旅は長いわ。一休みしていきましょう。始めるわよ。油断は禁物です。戦闘態勢へ移行。敵へ認識。警戒態勢へ。あら、敵よ。いました。ご注意を。気合い入れていきましょう。この辺りを少し探索してみません、マスター。この場所は何かありそうですね。あら、敵よ。さあ、始めるわよ。戦闘態勢へ移行。さあ、始めるわよ。油断は禁物です。マスター、この辺りに珍しい宝物がありそうよ。なるほど。この場所なら奇襲にうってつけですね。おい、リズ。戻って戦力になりそうなのを連れてこい。少数精鋭ったってこの人数じゃな。了解。って、ちょっと待った。ほら見て、もう来てる。どうしましょう。仕方ねえ。大将、やるんだろ。気合い入れていきましょう。始めるわ。
やめなさい。作戦成功ですね。皆さん静かに。どうした？足利竜が来ます。隠れなきゃ。王子こっち。王子と取るに足りぬ。悪しき竜よ、その言葉そっくりお返ししましょう。それがお前の最後の言葉だ。レスタニアの価値は赤け、もがけ。だが結末は動かぬ。この絶望の大陸をせいぜい楽しむがいい。この辺りで少し探索してみます。何？マスター。はい。情報はありますか？うん。お見事です。さすがは私のマスター。任務終了。